姉ちゃん遊びたいの。ね、うるさい、静かにして撮ってんだから。撮影と姉ちゃんと遊ぶのどっちが大事？撮影。撮影と姉ちゃんどっちが大事？撮影。撮影と姉ちゃんどっちが好きなの？めいちゃん。じゃあ撮影やめてよ。撮影と雷と姉ちゃんどっちが大事？雷と姉ちゃんどっちが大事？めいちゃん。なら2個でもちろんお客さんが入れ替わるごとに棺桶の除菌と消毒も行います。一回テレビ消しといて。テレビ消しといてって壊れちゃうから。布団に入ってない、布団。
ちが楽しい？何？静かに。決められないっていうのはめいちゃんでめいちゃん。でめいちゃん3個、雷の方2個。結果めいちゃんの方が3個だから2個より多いためめいちゃんの方が勝ちだよね。だからパパ撮影終わりにしてうん雷終わるまで撮影するつもり？そんなのさ、撮影したってしょうがないよ。みんないつも見てるし。全然隠すの？これ隠すの？ここの中？お布団の中に？わかった。あれよ。怖いのか？一匹目の作品はこっち。だから変えよう。怖くない人いた。めいちゃん消しといてそれ。消しといて。なんで？停電になった時に使うから。じゃなくしちゃった。うん。なんだこりゃ。あのね。
何してんの？何してんの？何してんの？それがなんで？撮ってますか？何してんの？何？起こしたら？じゃあパパ落ち着くよ。落ち着くか。今ね、めいちゃん落ち着くってたんだ。そしたら、喋んないね。喋んないね。下行こなんで？う。撮ってるから。それで起きっぱなし？こうやっていつやるの？食べて寝るとき。壁から離れて雷の時はここ通るんだからバチバチバチ。そしたら反対したら壁が触った。雷の時は部屋の真ん中とかにいた方がいいんだよ。下行こ待って。持ってく。
雲さんのお天気だったのに、さっきは超やばい雲、青空見せて、そろそろ撮ったやつを見せてくれ。さっきの天気がこもってきた。天気どこ行ったの？男のこれをつけんの？じゃあ今はつけない。あんのって聞いた。なんで？停電になったら分かんなくなっちゃった。大変じゃん。電気来なくなっちゃった時。じゃあつけない方がいいの？今はエイジは夜になってでもさ、そしたらテレビを見れないの？なんで？壊れちゃったよ。収まりそうと言っていた来週は再び30